こんにちは、こんばんは。ココアートチャンネルへようこそ。今日はちょっと私が45歳くらいから今までずっと続けてると言っても本当に空き時間、ちょっと映画を見たりとか何かやりながらやってるながら運動をご紹介したいと思います。今日の運動どこに効くかというと、まずは振袖。嫌じゃない、私たち世代この辺の振袖嫌じゃないですか。かといって腕立て伏せそんなに私もできないんですよ。そして無理やりやろうと思ったらここまで鍛えてしまって、私やっぱり元からの女性ではないのでごつくなってしまうの、ここを鍛えてしまったら。それで私45歳の時に行ってた整体院の先生に、肩甲骨も動かすことができて、この辺の振袖の筋肉も鍛えて振袖がつかないような運動にもなって、なおかつ五十肩予防にもなる、そんな運動をたったこれだけでできるというものを教えてもらったので、今日はそれを皆さんにシェアしたいと思います。よろしかったら最後までご覧ください。ココアートチャンネル。まず使うものはこちら、まあ、こういうゴムでもいいんですけれども、ちっちゃいものだったらいくつかつなぎ合わせてください。私最近使ってるのはダイソーで買ったこの3色のゴム、これはダイソーの文具売り場に売ってます。ノートなんかを留めるゴムだと思うんですけれども、これ大変優れものなので、これで皆さん運動やってみてください。これ本当にただ単にも引っ張ってるだけでも、指でこうやって引っ張ってるだけでも運動になるんですけれども、今日のこの方法をやると本当に五十肩予防とか、冬にやるとこの辺がポカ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 してくるんです。私なんてこれ5分やってたら汗ばむくらい、基礎代謝を上げる運動にもなるし振袖にも効くので、ぜひぜひやってみてください。なぜか手でやってるのに顔のむくみなんかもすっきりしたりするので、ぜひやってみてください。私は今ではこれを足にも使うんですけれども、今日は主に上半身のトレーニング方法を教えたいと思います。といってももう本当に簡単なんですけれども、それでは方法をご説明したいと思います。これをまず一つ使ってやる方法は、親指でこのように持ちます。そして腕全体を使えば誰でもこう伸ばせるでしょ。腕全体を使えば、腕全体に負荷をかけようと思ったら多分これ3本ぐらい使わないと多分腕の負荷にはならないと思うんですよ。私もそうなんですけれども、女性の方腕立て伏せってなかなかできにくくないですか。そして以前ご紹介したこの体操、これを全部ベタンとつけてグッと押すとこの辺の筋肉もついてしまうんですよね。どうしてもやっぱりバストアップとか二の腕だけをなんとかしたいと思ったら、この辺は外して、この前言ったように内側だけをつけて押すというのと一緒で、これも一生懸命こうやって引っ張ると分かると思うんですけれども、ここの筋肉しか使ってないんです。でもこの方法で1本で大丈夫です。もし3本でも大丈夫だよっていう方いたら3本使ってもいいんですけれども、私は1本で十分です。あまりやるとここにもつきそうなので。その方法は全体的に引っ張るのではなく、ここを閉じるんです。脇を閉じた状態でこうやって引っ張ってください。脇を閉じた状態でこうやって引っ張ってみてください。ここしか使ってないの、ここしか、ここしか使ってないんですよ。ここはほとんど使ってないので、嫌なこう男っぽいなんか嫌な男っぽい筋肉をつけずに、二の腕のブヨブヨ振り袖だけを防ぐことができるので、こうやってやってみてください。そしてこれをやってて皆さん気づくことあると思うんですけれども、微妙に肩甲骨も動いてるんです。ここを固定してこっちだけで引っ張る、こっちを固定してこっちだけで引っ張るって私はやってるんですけれども、ぜひやってみてください。いろいろな方向でやってみてください。ルールは閉じるだけです。ココアートチャンネル。そしてもうちょっと肩甲骨動かしたいわってなると、この2つをつなげてください。もうちょっと私は肩甲骨動かしたいわっていう場合は、2つをつなげてこういうリボン型にしてみてください。それで先ほどと同じように脇を締めてこうやって引っ張ってみて、そうすると肩甲骨がすごく動いてるんです。そしてアンドの振り袖筋を鍛えております。振り袖筋を嫌ですよね、振り袖。こうやって皆さん、もしよかったら3本で100円なので、次ダイソーに行った時にこれをぜひお試しください。多分初めてやられる方は1分やったらこの辺ピクピクしてきます。あ、使ってなかったんだなって、だから振り袖だったんだっていうこと気づかれると思いますよ。ぜひこれやってみて、本当に簡単だから、何の器具も使わなくても100円で売ってるゴムで
できます。これは本当に今一回やったからといって何かが変わるわけではないと思いますけれども、ぜひリビングの目立つところに置いておいてください。そしてテレビを見るときにこうやってやってみてください。はい、私の個人的なおすすめは2本つなげると肩甲骨まで動くし、この辺も鍛えられるのでぜひやってみてください。でもこうやって広げるスペースそんなにないよとか、どっか外に行った時にやりたいよっていう場合は1本でぜひこうやってこうやって、1本の場合はこう小刻みにキュッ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 とするだけでもいいです。そして私みたいに指の筋肉も鍛えたいという方はこうやって人差し指でやってみる、2本でやってみる、3本でやってみる、4本でやってみる、それぞれの指でやってみるとか、手を裏返してこうやってやってみるとか、縦にやってみるとか、もう自分でいろいろと発見していろいろなやり方を考案してみてください。その時に、あ、内振り袖に効いてるなと、内振り袖っていうんですか、あ、この辺に効いてるなっていうのが分かると思います。1ヶ月毎日気がついた時にもう1分できたらいいぐらいかな最初は、うん、でもできることだったらもう本当に何かを見てて CM の間ずっとこうやってやってみてください。はい、そしてこれ使ってるうちにどんどん柔らかくなってきますので、柔らかくなったらもう1本でこうやってやってみてください。1本でどこまで開くのかとかやってみてください。ココアートチャンネル。そしてもう一つ、これはかなり肩甲骨&五十肩予防にいいんですけれども、私は2本使っております。はい、人によったら3本でもいいです、1本でもいいです。ちょっと私難しいっていう方は1本でやってみてください。こういうちっちゃいゴムでもいいです。これをまず後ろ手に持ちます。見えますか皆さん、後ろ手に見えますか、ちょっと見えにくいですか。これをこうやって引っ張るだけ、親指でもいいですし、指全部入れて指全部でこうやってやってみて、こうやって、そしてできるだけ上げたり下げたり、上げたり下げたり、上げたり下げたり、上げたり下げたりしてください。そしてビヨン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 、もういろんな方向に私はこうやってやってるんですけれども、これ二の腕にも効きますし、肩こりにも効きますし、振り袖、この辺の振り袖予防にも効きます。この辺を鍛えることにもなるので、よかったら先ほども言った2つつなげて、ゆっくりと広げる、ゆっくりと閉じる、ゆっくりと広げる、ゆっくりと閉じる、1つでもいいですし、2つこのようにつなぎ合わせてもいいです。つなぎ合わせても、この場合1つポイントはゆっくりやってください。これ筋膜リリースにもなります。筋膜が引きつってなんか肩が凝っちゃうとか、なんか肩甲骨周りがモヤモヤするっていう解消にもなるので、ぜひゆっくりやってみてください。その場合こうやって両手を入れてゆっくり広げます。胸に当たりますよね。胸に当たったらゆっくり閉じます。ゆっくり広げます。ゆっくり閉じます。ゆっくり広げます。もうこれ皆さん本当にね、できる限り長くやってみてください。5分ぐらいできたら一番ベストかな。5分すると本当にこの辺が汗ばんでくるような、ポカポカしてくるような、夏だったらちょっと大粒の汗が出るんじゃないかなぐらいの、本当に代謝を上げてくれるんですよ。そしてこれ全身の脂肪燃焼にもつながるって聞いたらちょっと皆さんびっくりしません？びっくりしますよね。私が聞いた話では、褐色脂肪細胞というのは一番痩せると言われている脂肪細胞になるんですね。そこを刺激するにはやっぱり肩甲骨周りを柔軟にしたり、肩甲骨周りをほぐすことが最優先とされているので、この運動で肩甲骨周りもほぐれるし、先ほどやった裏側に持って、これも筋膜リリースをしたい場合はゆっくり動かす、そして運動がしたいよっていう場合は早く動かす、どちらでもいいと思うんですけれども、いろいろ自分のペースとか、私はこれが一番気持ちいいなっていう方法を自分なりにちょっと見つけてください。どんな方法も続かなかったら意味がないので、楽しんで自分なりの方法をぜひ編み出してみてください。そのためにもやっぱりダイソーで3本100円で買えるので、私ダイソーの回し物じゃないですよ。はい、でもおすすめなんです。このゴムが一番おすすめね。長くしたいわっていう場合は2つつなげ合わせられるし、なんか水玉でカラフルですごくテンションも上がるので、ダイソーでぜひこのカラフルゴムを買って、肩甲骨周り、そして振り袖のこの辺のブヨブヨを撃退してみてください。本当にゴムを使った単のこの辺の体操と思われると思うんですけれども、確
確実にこの辺は鍛えられてます。腕立て伏せとかいろいろやりすぎるとこの辺まで筋肉がついちゃうので、以前ご紹介したこの合掌の体操、バストアップ体操に加えて、ダイソーに行ったらこのゴムを買っていただいて、カラフルなので気分も上がります。これを買っていただいて、ゴムで指とかバストアップとか肩甲骨とか振り袖、この辺をまとめてケアできるこの体操というか、このリハビリというか、この運動生活に取り入れてみてください。筋肉は何歳からでも鍛えることができます。何歳からでも振り袖卒業できるので、ぜひお試しください。最後までご覧いただいてありがとうございました。それではまた。ちょっと最後に皆さんにお願いがあります。もうメインチャンネルではお知らせしたんですけれども、私の初期の画集に大変お問い合わせをいただいてるんですけれども、もうどちらも絶版で手に入らない状況で、それでも毎日お問い合わせいただいて、もうごめんなさいを言うのがすごく心苦しくて、そんな時に視聴者の方が復刊 .com というサイトを教えてくださいました。もう絶版になって手に入らない方をリクエストが多かったら、復刊 .com が出版社に掛け合って復活させてくれるという、そういうサイトを教えていただいたので、動画の下の説明欄に貼っておきます。よかったら皆さん投票お願いします。動画のタイトルをクリックまたはタップで説明欄開きます。そこの復刊 .com の URL 両方のリクエストページ貼っておきますので、よかったらログインが必要ですけれども、お手数ですけれども投票していただけたらありがたいです。応援よろしくお願いします。ここはチャンネル